立憲民主党で次期衆院選を取り仕切る総合選挙対策総合選挙対策本部の本部長代行に就任した小沢一郎衆院議員が3日夜に X に投稿。自民、裏金議員原則公認へとの朝日新聞報道を取り上げ、自民党という絶望、もはや、つける薬もないと投稿した。自民、裏金議員原則公認へ、を取り上げ、自民党という絶望、もはや、つける薬もないと投稿した。総理になった途端、毎日嘘をついて笑っている。国民なんてちょろいもん。何をやっても自民党を支持するよ、と思われている。それでもまだこの党を支持しますかと記した。1日には裏金議員、ダメ、絶対と記して、裏金議員と金額を記したリストを提出している。同党の福山哲郎議員は皮肉を込めて言えば、石破新総理が何もしないなら、岸田総理が辞めなくてもよかったのではないか、国民を馬鹿にするにも程があると投稿。国民民主の玉木雄一郎代表も速攻で反応。X 投稿で、結局、裏金議員も公認するのか、しかも時間がないから公認せざるを得ないとしているが、時間がない状況を作ったのは自分自身。解散を急いでおいて時間がないとは少子千万。石破カラーがどんどん脱色されている。自民党を変えることなど到底できないだろうと記した。ネットでは原則公認がトレンドワードとなり、終わった。石破悲惨だと大荒れとなっている。石破首相は一日の就任会見で選挙区においてどれくらいのご支持をいただいているのかということをきちんと把握しながら、公認するか否かということを決定いたしてまいります。必要であれば、公認権者であります私自身が国民の皆様方に納得していただけるような説明をしてまいりますと述べている。